これから、クリスマスシーズン寒くなってくるんですけど、スターライトガーデン2019点灯。So this is Christmas.本当になんか幻想的で、なんかすごいこう夜空に包まれてる感じというか、なんかすごくこうなんだろう、現実じゃない感がすごいですね、ここに立ってると。いや、夢のようですね。すごく贅沢な場所に立たせてもらってるなって思うんですけど、本当にいつもここを歩きながらこう頑張って携帯で写真を撮って見ていたので、こんな真ん中に立たせていただくのは本当に嬉しいですし、いつも一緒に見に来てる幼馴染に自慢しようと思います。これから、クリスマスシーズン寒くなってくるんですけど、このイルミネーションとともになんか温かい気持ちになっていただけたらいいなというのと、なんか映画の中にもこういう幻想的だったり、そういうシーンって出てくるんですけど、なんかこの映画もやっぱりどっか心が最終的には温かくなる映画だなとも思いますので、なんか映画とこのイルミネーションなんか共に、楽しんでいただけたらいいなと切に思っています。ありがとうございました。12月はぜひ僕らの7日間戦争を見て、そして夜はここでイルミネーションを見て、素敵な12月にしていただけたらなというふうに思います。今年ももうすぐあと1ヶ月になりましたが、最後まで皆さんと素敵な1年にこう締めくくれたらなと思いますので、どうか7日間戦争、僕らの7日間戦争よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。最高のメッセージでございました。ありがとうございます。